ものおすさん、ありがとうございます。は、ジュソ見た後に心霊現象が起きたの？一味のために悪霊退散お願いします。わかった。一味に取り付いている悪しき者たちを立ち去れたまえ。立ち去れ。やっといた。寺生まれの M さん、ありがとう。言うて船長の家にも。船長の家のは、悪霊退散、健康マッサージで、やっといたから。寺生まれ。